ひろみ、くみこ、歌の贈り物。歌声は幸せを呼ぶ力。このキャッチフレーズでお送りします。毎月第4水曜日、第35回、ひろみ、くみこ、歌の贈り物、始まりました。そうですね、はい、5月ですね。そうですね、はい、5月ももう終わりですね、うん、そうですね。でもなんか爽やかな5月っていう感じじゃなく、うん、雨の5月だったような気がしますね。なんか、ね、結構雨が多かったですね、はい、そうですね。もうあの梅雨に入っちゃうのかなって思ってるんですけど ね、 ね、ここ2、3日ね、うん、あのやっと5月らしいかなっていう天気です ね、 本当ですね。今日はちょっと暑いくらいでしたね。暑くて暑いとやっぱりちょっとね、そうですね、うん、日差しも強いし ね、 はい、体調を崩さないようにね、皆さんも、はいはい、コロナでもありますし、そうです ね、 ね、気をつけましょう。はい、はい、ね、くみちゃんは何してました？私はね、はい、いよいよ、はい、明後日、あのカメアリのリリューホールのね、はい、火曜祭りチャリティーですけど、はい、そのためのもうチケットを皆さんに販売するのに、はい、あ、そうだね、元日夜、うん、はい、あ、そうですか ね、 ね、あの日時を忘れるくらい頑張られたんじゃないですか。1日って短いんですよね。あ、そうかもしれない。全て動いてるとすぐ終わっちゃいますよね。そうですね。だから、うん、計画的に動かないと、はい、なんか何もできなくて1日終わっちゃう感じになっちゃうのよね。でもそういう日もないと体疲れますよね。そうですね、だからもうちょっとだから細かいのがこうずっと事務局に来ますのでね、はい、だからなんか思考停止、頭が思考停止もともと思考停止してるんですけど、あの停止しそう、それは私です停止しそうですよ、はい、ね、でももうすぐですからね。そうですね、はい、あの名簿なんかもね、うん、一応作りまして、はい、でもまだあの応対になりたい方、あのチケットも当日ありますので、はい、ね、皆さんに、ね、来ていただきたい。ひろみちゃんのご協力もいただいて、本当にありがとうございます。微力ながらですけど、とんでもないです、はい、もう本当にあの多大なる多大なるご協力をいただきましたので、成功できるように、ね、そうですね、よろしくお願いします。頑張りましょうね、もう少しですからね、はい、なんか今後の活動のところで、はい、言おうかなと思ってたんですけど、そうですね、もう先に言ってしまったんですけどね、はい、そうですね、はい、ひろみちゃんはところで何をしていました、この5月？私もね、あの5月に入りましてから4月の終わりぐらいから結構お仕事をいただいたりしてて、5月に入ってからもあちこち動いてたので、うんうんうん、あの先週も金曜日の日かな、あのわらびの市民ホールみたいなところで歌わせていただいたりして、それのお礼の挨拶行ったりとかしながら、うんうん、すごいしてますので、うん、私もね、なんだかんだでね、一日早いです、ね、はい、早いですよ ね、 ね、今までには考えられなくて ね、 もう毎日コロナでどこにも出れない時は ね、 ね、公園しか行くところがなかったんですけどね。そうですよね、散歩も飽きるくらいですよね、うん、いろんなところ行けて、やっぱりいろんな方とこうコミュニケーションを取るのってすごくね、大事ですね、素敵なことですよね。そうですね、うん、孤独感がなくなりますもんね、はい、そうですね、うん、だいぶあの皆さん外に、街にもお店にも少しずつ出てこられるようになって、ね、電車に乗ってもすごいやっぱり混んでますし、うん、す駅もいっぱいだし、今日もそうでした、はい、結構いますね、うん、そうですね、それぐらい皆さん気をつけながら、うん、そうですね、ウィズコロナじゃないけどね、うん、そうやって、うん、あの動いてらっしゃるんだと思いますね。本当にそうですね、うん、でもこうもう外に出てきて、はい、開放感を味わいながら、はい、今までできなかったことを、そうですね、本当にね、はい、特に歌を 歌いたいって思っていらっしゃる方たちは多いみたいですね、うん、やっぱりね、お店に行けるのが、はい、うん、そして歌えることが幸せかなって感じていらっしゃるんじゃないかなと思いますね。と思いますね、うん、はい、あのでもようやくなんて言うんですか、うん、今空を見上げたりとか、あ、今どんな花が咲いてるのかなとか思いながら、そういう余裕も出てきましたよね、うんうん、そうですね、さっきもね、私も皆さんにお見せしたんですけど、うん、はい、うちのツツジがね、本当によく咲いてくれたんです、うん、だからあの本当あの心がね、うん、満たされたっていう感じで、花を見てるだけで、でもなんか
土地のお庭っていうか随分広いお庭ですね。いや広くはないんで、写し方が上手だから大豪邸写し方が上手なの。そうですか。いやいや結構豪邸でしたよね。一つのツツジを大きく見せてるだけなので。そうですか。うん、いや今度、いや今年は本当に咲きました、うんうん、あら、どうしてでしょうね。ねえ、うんうん、ほったらかしが良かったのか、うん、私あまり今切りすぎちゃって、毎年花が咲いてすぐ切るんですけども、うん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 、まあそれが良かったのかどうかわからない、なんであんなに咲いたか、うん、そんな年なんだと思います。なんかあるんでしょうかね、周期が、うん、あの果物とかはあるって言いますよね。うん、私の前にね、はい、お見せした、アシタバ、はい、どうなりました。すごい、もういっぱいいっぱいいっぱい咲いて、お花も咲いて、食べてないの、すごかったんです。もう枯れちゃったんです。なんだ本当に。だからあれがもう精一杯だったんじゃないですか。ああそうか、うん、花咲かしちゃダメなんじゃない。いやでも勝手に咲いちゃったから、咲いちゃった、ねね、止めるわけにいかないですよ ね、 そうですね、うん、今ねうちのベランダはね、あの青じそがね、もう隣近所さんに今日も100枚とかってあげ、うん、50枚とかってあげたりするくらい、うもうよく出て、できるんです。あれはね手が何にもかからないのに、あんだけ出てくる、虫にも食われないの。あらすごい立派なの、褒めてあげたい。強い、褒めてあげて。私に怒られるから虫は来ないんですよね、多分、ね、普通虫来ますよね。そうですね。でもその虫食いでもやっぱり自然、うん、でお薬塗ってないから ね、 あそうね、散布してないから、はい、何もしてないから、その方がいいんですよね。なんか痩せた土地がいいんですって、うん、今年初めて知ったんだけど、だからそれが良かったんじゃない。良、うんうん、かったですね。でも ね、 去年よりはねちょっとやっぱり少ないですけど、うん、でも本当、うん、自分家だけでは食べれないので、ご近所さんにあげてます、うん、はい、じゃあご近所の皆さんもね、そうですね、喜んでいらっしゃるんじゃない。みょうがすごかったじゃないですか、うん、今年もねみょうがだけがこれぐらいになってきましたので、うん、それができ下にできるかどうかがまだ、うん、まだ来月は分かるかな、取れましたよって感じで ね、 いいですね、楽しみですね、うん、ほったらかしのものばっかりなんですけどね、うんうん、それみょうがだけもでももう二十何年、あら、同じ入れ物に入れて、うん、年にいっぺんお礼声をあげるだけなんですけど、何にもしてないの、よく出てくるんです、はい、なんか自然に感謝しないといけないですね。そうですね、うん、はい、ね、先ほどお話してみましたけど、はい、今日のゲストの川端さんも、はい、なんか、千葉県のご出身だということで、はい、ね、さっき落花生と、ね、お芋の話が出ましたけど ね、 そうですね、なんか聞かせていただけるかなと思って楽しみにしているんですけどね。そうですね、はいはい、もうお芋も大好きで、はい、落花生も大好きで、そうですね、うん、はい、玉ねぎも大好きで食べるものは全般 ね、 ね、いいですよ ね、 ね、うん、その代わりあんまり油物とかはね、はい、取らないようにしてるんですけど、食べたくないんです。食べたくない、うん、あ、羨ましい、油、あ、でも、うん、まんべんなく食べた方が本当はいいんですよね、まあ、そうですけどね、うんうん、お肉もお魚も、はいはい、うん、でもどう、うん、そうですね、まんべんなくですね、はい、さっき新玉のお話も出ましたけど、うんうん、今年は高いですね。高いですね、本当に高いです、うん、あのね、毎年これぐらい大きいなっていうのをね、うん、もらってたんですけど、今年は、ね、こんなちっちゃいの、うん、ほんスーパー行くとこんな大きいのがありましたね、今年。今年、あ、本当、まだあります。あ、そうですか、うんうんうん、すごい、でも高いです。高いですね、じゃがいもと玉ねぎはね、うん、高いみたいですね、うん、まあでもそれも乗り切って、そうですね、はい、はい、行きましょう、はい、じゃあちょっと早いですけど、歌 に、 そうです、ね、歌に行きますか、はい、歌に行きましょうか、はい、今日は私からひろみちゃんの歌からですね。いいですか、はい、はい、じゃあひろみちゃんの歌から、新曲で、はい、人生二人坂をお願いします。
ありがとうございました。人生二人坂を聞いていただきました、ね、ゆったりと、はいはい感じ、いい感じですね。ありがとうございます。それでは、はい、りんちゃんの歌いきますか。そうですね、はい、じゃあ私の曲で、はい愛を抱いてお聴きいただきたいと思います、はい。愛を抱いて、ね、そうですね、愛を抱いて、愛を抱いて、はい、そうしたいんですけどねそうしてください、はい、頑張ります、ね、じゃあそれでは今日のお客様を、ねね、お呼びしましょうか。はい、はいはい、じゃ あ, じゃあせーの、川端さん、どうぞお入りください。入りください。こんにちは。こんにちは。皆さんにご挨拶をね。そうですね、はい、千葉の朝日から来ました川端忠志でございます。皆さんよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします、はい、なんか始まる前に、はい、いろんなお話を聞かせていただいて盛り上がりました ね, ね, ね盛り上がりましたね食べ物で、はい、特に、ねね、千葉県の特産物で盛り上がりました ね,、実際作っていらっしゃるんですよね。作ってますよ。すごいですね。ごめんさまで顔が黒くなってますよね。嘘はつきませんからね、この黒さで。とてもね、いい色で。いいですね。ね、ありがとうございます。はいはいね、でも、そのお野菜とか、うん、いろんなの作ってらっしゃるのと、うん、この歌の世界とは、ね、どうつながっていっちゃうんでしょうか。ね、そうですね。まあ、自分たち、この歌にと農家をやることにしてはね、自分たちはこのふるさとを離れて生活をしてたんですよ。で、まあ、そこで両親がその亡くなってしまったんで、まあ、自分たち継がなきゃしょうがないと、まあ、Uターンそう Uターンをして、で、それでもって、まあ、
手を見よう見まねで農家の方をやり、はい、でその時にまあ自分たち、はい、自分はまあ22歳の時からちょっと民謡をやってたんで、はい、まあそれでありながらも歌も好きだったんで、うん、いろいろカラオケ屋さんの方に行っていたんですけど、うん、まあカラオケやるなら自分たちでその百姓をやりながら、うんうん、歌も育てていこうかということでね、それで始まったんですよ。あ、そうなんですか。でもね、うん、たくさんの、詩を書いてらっしゃいますよね。そうですね、で、まあ、ただのカラオケやってでもね、うん、あそこで自分たちがやってたらカラオケのおじさんおばさんになっちゃうんでね、まあ、そこにはちょっとその勉強して、はい、詩とそういった方に、まあはい、勉強していこうじゃないかということでね、いろいろ頑張ってきましたね。このお歌はあれですか、じゃあご自分の作詞？そうなんですよ ね、 そうですね。で、まあお話しするとね、ちょっとあれなんですけど、うん、大丈夫です、どうぞ。自分たちほら親にね、そのお話がねちょっとできなかったんでね、うん、まあその感謝をなかなか言えなかったんで、で感謝の気持ちを歌でずっと歌っていこうよと、はい、これがまあ親たちにの、うん、まあね、恩返しだなということでね、うん、でうちのね、うん、お母さんの方は、はい、母親に両親の愛、はね、その感謝の言葉を、はい、歌ってるんですよ。あの川端さんの奥様も、はい、川こよみさんという方なんですけど、作詞をなさって作詞もなさって歌ってらっしゃる。今日ね、聴いていただく2曲目もね、そうなんですね、奥様の作詞の酒の子元という、はい、すごいいろんな才能をお持ちなんですね。そうなんです、一家でね、いや、これもね、やっぱりいい先生たちに巡り合いましてね、これが本当に、ね、もう生きる楽しみと、ね、はい、もうすごい力になってますね。それではじゃあ、はい、この曲紹介からお願いして、はい、わかりました。よろしいですか、ね、はい、ふるさと八幡国と言いましてね、はい、干潟のお米どころなんですよ、でそこに八幡国というそのあれがついてるんでね、で、まあ、自分はお母さんは感謝の気持ちで言ってるんですけど、自分たちはこれからここに住むんで、はい、まあちょっと自分もこれからこういうことで住むんで皆さんよろしくお願いしますって言って歌で、はい、皆さんに一軒家回れないんでね、はい、歌を流せばみんな分かってくれるかなと思いましてね。その地域が八幡国、そう、八幡国、昔はそうそう、いい名前です ね、お米どころでね、だそれをちょっと歌にしまして、自分たちが帰ってきて、で最後は、じいさん、おじいさん、何年ぐらい外に出ていらしたんですか。何年、相当ですよね、自分ちょっとそんなに、はい、自分、ね、言えないんですけど、ええ、数字に弱いんでね、何年何年と言われても例えば30年までという感じですね。そういうふうに、はい、もう、ね、数字が苦手なので、いやいや、いいんです、そんなことはないですけど、ごめんなさい、30年間かなとかね、40年間かなとか、でも40歳だから、ね、まだ若いからね、はい、それではじゃあ、ね、いやいや、褒めてくれましたね、40歳とは。じゃあね、行きますか、はいはい、ふるさと八幡国です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。八幡国に目をとつばめが里帰り
黒潮海なり越える、赤い夕日に照らされて何を歌うか、かかしの親父、往年万作で育ち、雨や日照りに耐えながら、蛍飛び交い、カエルが歌う、精米もみすり燕、いいですね。それね、燕が帰ってきて、それも誰も見知らぬね、ところに入ってきて、あ、ここなら巣を作っても大丈夫だって、子育てをして、またふるさとに帰るのが、またこっちに来るのがふるさと、どっちかというね、それは、まあ、燕に聞かないと分かんないということで。大丈夫、川端さんに聞けば大丈夫ですから。そうですか。まあ、そういうふうにね、まあ、それもありがたいことかなと思いましてね。本当にね、詩がね、本当あの田園風景がこう浮かんでくるようなね、でも民謡調のそのお声もね、はい、いいですよね、ぴったりですね。ね、作曲は、作曲もご自分なんですか？じゃ、作曲の方はあの山口正光先生ですね。この先生です。そうですね。編曲もしてくださる。そうですね。2曲目は、そのうちの川小由美さんが、はい、詩を書いてくれて、はいはい、酒の小言っつって、酒はあまりにも控えめにしてくださいよとね、お飲みになるんですか？いや、飲むんですよ私だから最初ね、これ酒の小言じゃなくて妻の小言だよって言った。そうかもしれません。奥様が作ってると思わないで、妻の小言ではダメなのって言ったら、ね、奥様がね作ってらっしゃるっていうことだったんで、ああじゃあそれ全部が入ってるんだなと思って、酒に乗り移って言ってるのかなって、ね、あ、そうかもしれない、ね、そうですね、たくさん飲むんですか？いやね、たくさんというか、まああの基準がわからないけどね、まあ飲む時はね、いっぱい飲みますね、ドーンと、ドーンと、ドーンと一緒酒、一緒酒でもないです。いや、ありますね。あれはすごいですね、ね、ね、でも最近はダメですね、やっぱりもう酒に負けた少年とこのようになりますよね、日本酒ですか？あ、日本酒がいいですね。あ、そうなんですかね、他のも、いけますね。何でもござるですね。何でもござるんですか？あ、そうなんですか。ねえ、それでは2曲目をね、お聞きしましょうね。そうですか。ありがとうございますね。聞いてください。はい。はい、ご紹介お願いします。では、作詞の方は川小由美で、編曲。作曲のは山口先生で、酒の小言お願いいたします、はい、お願いします。
悔しく泣いて飲む酒は体が重く泣いている歩き疲れて入ったお店馴染みの歌が聞こえた酒場夢の明かりが灯る店人生俺の酒を飲む寂しく一人飲む酒は相手を思い懐かしむ夜の長さに切なさしみて寂しさ耐える幾多の日々もいつか会える日胸に秘め一人で飲むわ ね、奥様どんなあれで、ねまあ、気持ちで書いてくださったんでしょう ね、まあ、でも聞いたことありますか。でも酒の小言でよかったですよね。あそうですか。酒の大元だよね。大元にならないようにしてう、ねね、これから、ねまあ、頑張っていかないと少年先生ですね、はいうん、でも、まあ、お酒も美味しいお酒も飲まれながら、うんでねねうん、あのその野菜作りもされて、うんね、自然とも触れ合いながら、はい、歌も作ったり歌ったり、うん、すごいですね。最高ですね。ね、最高ですね。こういうことがあるんだなと今ようやくというかね、うん、楽しんでますよね。あの楽しめるっていうのが一番ですよね。もういやいやじゃね。そう次だから次とこの、はい、あれアイデアというかその力となんか湧いてくるんですよね。これすごいね。やっぱりこれすごいことですよね。まあ歌には感謝させていただいております。ご両親に感謝 しないと、ね。それももうそうです。才能をちゃんと、ねまあ、与えてくださって、まあ、羨ましいですね。あのね私ねちょこっと聞いた話では川田さん奥様ももちろん歌われますし息子さんもですよね。そうなんですね。息子さんとご家族揃ってお嫁さんもあらそう、まあ、それがねあまたごめんなさい音楽一家です、ね、音楽一家ですね。リバーサイドで会いましょうっていう CD を出されたんですよね。そうなんですよアルバムですね。皆さん川端屋というカラオケの店屋なんですよ、はい、だから川のそばの間がリバーサイドということです。ああ、ええ、何々川ではないんですか。地名で秋田川なんですよ。秋田川、うん、さっきのあれで日向秋田にっていう、だから秋田川という川なんですけど、うんうん、近くにあるんですか。名前が川端だからね。そうリバーサイドですよね。そういいですね英語、ね、でも、うん、利根川の近くかなって。いや違うんですよね。で最後にこのリバーサイドで会いましょうというのは、はい、店の最後の、はい、あもう今日閉店ですよという時はこのリバーサイドを歌ってみんなで、また会いましょう会いましょうという曲なんですよ。すごいです ね、まあ、楽しんでやってます。やっぱり才能のある人はいろんなそれこそさっきおっしゃいましたけどいろんなあのアイデアが、ね、アイデアを浮かんでくるんですよね。そういうことなんでね。だから私にもちょっと飛ばしてください。いやいやそういうことじゃないけどこうぶつかっていくとやっぱりそういうふうになるんだよね。やろうとしてるんじゃないけど、あ、うん、詩を書こうとするといろんなもうなんかプレッシャーがあって、なかなか一行も出てこないで、書こうとするんじゃなくて、
湧いてくるんでしょうね、きっとね。そうね、うん、自分書こうとしたら恥かくんですよ。恥かく、ね、背中書いたり、そうそうそう、そういう風になっちゃうんですよ、ね。それはもちろんやってますのでね。素敵なご一家 で、 ね、 いいですね。これもね、はい、皆さん聞いてもらえればね、はい、嬉しいんです。ですね、はい、素敵な今日ぜひ皆さんね、リバーサイドで会いましょう。素敵な曲、感謝を込めてですね。そうですね。はい、2曲ね、聞かせていただきました。はい、ありがとうございました。どうも、このまま、ね、最後までお付き合いください。はい、それじゃあ、はい、じゃあ私たちの曲を、ね、私の歌も、はい、私もね、あの、はい、次の歌、流星に約束と書いて星に約束っていう曲なんですけど、これもね、私一番最初ね、あの見せていただいた時、行ったじゃないのっていうのと、あのシマフクロウがいるんだよっていうのがとっても気に入って、あの先生この続き書けますって、書けます、書いてくださいってお願いして、あの作っていただいた詩なので、私この曲すごい気に入ってるんですね。はい、はい、だからあのやっぱりさっきおっしゃったようにお願いしてもなかなかね出てこなかったのかもしれないですけど、そうですね、その最初の一言が気に入ったので、うん、お願いした曲なんですけど、ぜひ聴いていただきたいと思います。星に約束お願いします。はい、ありがとうございました。星に約束を聞いていただきました。いつも言うんですけども、ロマンチックな歌で。なんかね、悲しい歌ほどあの明るく、歌えるようになりなさいっていう、いつもそれは言われてますね。はい。
ね、いいですよね、はい、はい、かわいらしい、はい、じゃあそれではそうですね、はい、じゃあ私の歌を聞きましょうね。じゃあ江戸川風物語、はい、はい、お聞きいただきたいと思います、はい。ございました、はい、ね、なんか話に花が咲いて、ね、はい、いろんなお話が、ね、飛び出してきましたけれども、そしたらあれですね、これからの活動について、そうですね、はい、
まず川端さんからどうでしょうか。私もから言うより近川さんに、ね、言ってもらった方が、はい、ご一緒なんですか。ご一緒なんですよ。あらあら、いつもお世話になってるんで、はい、どちらでもいいですね、はい、もしね、はい、言ってもらえればいいでしょう。そうですね、あの6月の12日なんですけども、はい、あの宇都宮のホテルでね、あの88歳のお祝いの方の、なんかそういう催し物の、ね、そうですね、お祝いの個人の方が、はい、そうなんですよ。すごいですね、ホテルでね、奥様の88歳のお祝いをしてくださるんです、うん、それにゲストとして呼んでいただいて、ありがとうございますよ ね、本当にね、感謝しますよね、はい、うん、それとその次の日なんです。今度宇都宮から今度川崎なんですけど、遠いですね、川崎で、ね、うん、ね、あの番組を撮らせていただいているので、うん、ですね、そこでも頑張らせていただきます。それはそれでね、またちょっと違った感じで、あの仲間で、あの皆さんで歌うっていう感じで、それも楽しいですよね。そうですよね、和気、あいあいとしながら、はい、で6月の28日は今度木馬亭で歌わせていただきます、はい、いつも一緒で、ね、こちらこそね、うん、はい、よろしくお願いしますね、はい、いろいろと、はい、ご活躍で楽しみですよね。そうですね、はい、もう何よりですよね、あの歌を歌えるのが一番、そうそうそう、今まであのコロナで歌えなかったので、あの歌えるっていうのは楽しいですね。うちに来るお客さんも今ほら歌えるようになったから、はい、あの時にもう少し練習しておけばよかったよかったってみんな言ってた、うん、うん、ね、うん、今何て言いました。よかったよかった、よかった、私ね、よかったって聞こえてこれが千葉の言葉かなと思いましたけど、はいはい、ね、じゃあ私も少し、じゃあ、あの、うん、私はね、明日、明後日、久美ちゃんとご一緒させていただきますけど、うん、あの正木雄二さんのチャリティーの、うん、はい、ね、あの亀有で、亀有のリリオホールで歌謡祭りを、うん、に出させていただきます、うん、皆さんね、あのぜひ2年もかけてね、やっと実現するコロナで、ね、うん、できなかったので、うん、皆さんにぜひ来ていただきたいと思います。それと私は6月8日に北区の音楽祭がありまして、これも やはり2年越しの会なんですけど、うん、そうですね、ここでゲストで歌わせていただきます。あとはね、先ほどの川端さんと一緒で、ご一緒にね、栃木行ったり川崎行ったり忙しいです ね、いいですね、いろんな ところに行けてね、あの、あの電車に乗ってる間もやっぱり楽しいんですよね、皆さんとご一緒っていうのはね、うん、そうですね、はい、はい、私はその辺かな、私を、ね、はい、ね、もう本当にもうあさっての亀有のリリオホール、はい、結構大きい仕事なものですから、もう2年越しにやっとっていうところでね、皆さんの本当にご協力でなんとか、開催することができるかなって思いますね。4回ぐらいコロナで2年間で移動したんです。そうですよね、日にち場所を取ってまたダメになって、うん、次も取ってダメになって4回ぐらいで、本当にやっとですね。そうですね、だからあの歌手の皆さんも、はい、それからあの一般で歌われる方々もとてもなんか、最初は躊躇されている方もいたんですけど、うん、でもあのだいぶ集まりましてね、うん、なんとか、成功させてけるかなと、そんな感じで、え、あの今おります。でまだチケットもございますので、もしよろしかったら、お越しいただきたいと思います。10時から会場で、はい、10時半から歌が始まりますので、そうですね、あとは、はい、夜までですね、はい、結構長いんですけども、その間、チャリティーですので、はい、募金も皆さんにお願いするとか、うん、それからあの抽選券があるんです。抽選が、うん、何が当たるか、10万円の抽選がありまして、お一人にじゃないんですよ、はい、何人も、
はい、やっぱり何にもに当たった方がいいかなっていうので ね、そういう抽選もありますので、うん、最後まで残っていただかないといただけないという、はい、そうですね、はい、でもね、うん、このコロナで2年間ね、うん、何もできなかったっていうのが今一気に、うん、一般の方もね、歌えて多分ね、すごく嬉しいと思ってと思いますよ。そう言っていただいて、はい、ひろみちゃんにもすごいもご協力いただいて、はい、ありがとうございま す。やっぱり歌の仲間はいいな、つくづく本当に思いますね。これからもこう仲良く ね、みんなで輪を組んで、はい、頑張って歌っていけたらいいなと思ってます ね、はい、はい、以上です、ね、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はね、あの川端忠さんをお迎えして、いろんな美味しい話から、ね、歌の話から ね、聞かせていただきまして、ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。作ってらっしゃるとか ね、あと、ね、さつまいものお話とか、ね、落花生の話とか、またぜひね、遊びにいらしてください、はい、よろしくお願いします。お待ちしております、はい、次回は、はい、6月の22日、はい、水曜日ですね。そうですね、3時30分からのスタートですので、はい、そうですね、また花勝負の季節になりますね。今度そうですね、見に行こう、はい、うん、そうですね、行きましょうね、はいはい、その時までまだ皆さん元気でお会いしましょ う、ね、今日はありがとうございました。ありがとうございました。さようなら。失礼します。私歌ったよさ。